続いての対戦は森と千崎 VS 平井美桜。さあということでお二人にも意気込み聞いていきましょう。ちーちゃんいかがですか。いかがですか。卓上競技大会なんかやったことないんでそんなわかんないですけど、平井ちゃん可愛いんで頑張りたいと思います。平井ちゃん可愛いから頑張る、うん、さあそんな可愛い平井ちゃんいかがでしょう。はい、あのボリトさんとは同い年ということで。うん、同い年ですよね。いくつ、あの私も私たち、あ、そっか、同い年なので、うん、なんか頑張っていきたいと思います。いや今日の平井ちゃんテンション高いですね。そうですかテンション高いですね。それでは最初の競技はトントン紙相撲。ちーちゃん、はい。なんかそんなあれなんだ。これはこれ5歳の方が書いたんですかね。え、5歳の人が書いた。20歳の人が書いた。それ自分ですか一応。あ、はい、一応。なんか 手に何か持ってます。ハートを書いたんですよ。あ、ハートね。かわいらしくハートを書いた。いいよこのギャップね。でもね、そうね、うん。そして平井ちゃん、はい。ひらいちゃん、もこういうキャラがありそうなぐらい。いつも自分描くときはこの顔で描いてて、うん、今回もこれで描きました。うん、かわいい。今日も声出てますね。そうですか。まあ、つまり小さいというか。はい、男以外出して頑張ります。はい、ぜひ頑張ってください。東美桜ダンス。ミオダンス。西森とーとーはもう間違っちゃいねえそれではやってみて、いきましょう。発揮よーい、残った。さあ周りを叩いて、どんどんどん土俵以外を叩いてください。そう、あああ森とさあこれはちーちゃんの下半身がいい感じなの。そうですね。でちょっと平井ちゃんなんか頭が大きい。なんでこったこれは初歩的ミスだ。そうですね。でも叩き方によって変わるから。なるほど。それではいきましょう。発揮よい、残った。あ、ミオダンス、ミオダンス見せてくれ。やばいぞ。ミオダンスめっちゃ揺れてる。森と続いてはナイスオッキー。ゴロさんいかがですか。あのね、ちーちゃんはバスケが、はい、まあ、好きなスポーツということなんでね、はい、あの基本的にはドリブルしてゴールに入れるというところはバスケと全く一緒なので。そうね、これほぼバスケなので。違います、全然違います。さあそれでは先攻後攻じゃんけんで決めていただきたいと思います。ちーちゃん勝った、はい、じゃあ先攻の方が有利なので先行きましょう、はい。ちょっと前の方がいいです。お、いいですね。いきます。はい、はい、おー、ナイスオッキー。いや、これいいですね、やはり。ナイスオッキーですよ。ナイスオッキー。難しいですね。でも同じとこ攻めてもぶつかる可能性あります。でもあえてぶつけて外に出すっていう作戦もありますから。え、そうです、そうです。スタートに戻ります。なるほど。ここは今のところまだいないですからね。そうですね、その同じ陣地から攻めた人いないけど、一応やらなそうな平井ちゃんがやるっていうのがいいんですけど、ちょっと面白いですよ。平井はあえてそこが行くか。頑張ってみます。同じコース取りです。おっ、おー、面白い試合です。おー、本当にいかなかった。いいコース取りですよ。押し出したよ、マスコン。そうですね、オンゴールもあるから。おー、おー、逃げてます。さあ、ちーちゃん逃げてますよ。中央に行けました。このちーちゃんを平井はどうする。追い続ける。ちーちゃんを、おー、うまい、うまく、ナイスオッキー。さあ、ここで平井はどうする。ちょっとミスか、今のミスですね、軽ミス。ここで差をつけられるか。うわ、これはまだチャンスありますよ、平井選手。思い出してください、あの時のことを思い出して。やったことありますか。おお、ナイスオッキー。いや、でもちーちゃんがいい位置に行ってしまったような。さあ、してくれた。チー決めるか。おお、ナイスオッキー。このフラットスリーのとこ入っちゃったんですよ。そうなんですよね。ここが厳しいんですよ。オフサイドトラップ仕掛けてきますよ。ああ、入ってしまったか。入ってしまった。やってしまった。さあ、ちーちゃん決めれるか。決めるか。おお、
体の半分以上です。多分次ちーちゃん決めそうですので、ここで平井がちーちゃん飛ばさないと。そうですね。できるかな。さあ、平井美代のできるかな。できるかな。いけるかな。ああ。いい音、いい音でしたけど。ちーちゃん弾き出しちゃってもダメですからね。体半分以上入れないと。はい。あ、見事な初期。続いては卓上ピンポン。さあピンポン、ティーチェいかがですか。学校の授業でやった時めちゃ下手くそだったので、うん、頑張りたいです。じゃああんまり自信はないんだね。あんまりないです。はい、じゃあ平井ちゃんは全然やらなかったんですけど、父がこういう卓上のやつを買ってくれたので、まあに報いたいと思います。なるほど。いかがでしょうこの対決。あ、そうですね、あのちーちゃんはねバスケが好きで、あの得点を入れ合うっていうのはもうほぼバスケなんです。いや、その時ほぼそうですか。バスケです。いや、バスケじゃないです。頑張ってください。です頑張ってください。さあ、それでは先攻後攻サーブのじゃんけんをしていただきます。お、はい、じゃあ平井ちゃんからいきましょう。あ、お、アウト。平井ちゃん1ポイント。平井ちゃん1ポイントでございます。うまい。おー、アウト。いい試合です。1対1。平井ちゃん1ポイント。平井ちゃんレフティーですからね。おー、うまい。おー、アウト。あー、ちーちゃん1ポイント。ちーちゃんが逆転しました。おー、ナイススマッシュ。いいですね。さあ、2対2の同点。さあ、いい試合だ。平井逆転。はい、行きます。さあ、またチーが追いついた。追いつけ、追い越せ。おお、ここで平井がマッチポイント。平井ちゃんマッチポイントでございます。一言カメラに向かって。お父さん買ってくれてありがとう。最後は集めろお聞き。さあ、ということで最後の戦いですけど、ちーちゃんいかがでしょう。はい、なんか今は勝ってんのかな、負けてんのかわかんないです。勝ってます。はい、頑張ります。負けないように。ぜひ頑張ってください。さあ、平井ちゃん。はい、これで勝ったら、うん、同点目指せるように頑張ります。頑張ってください。さあ、それではこちら同じグループを集めていただくので、高校が超有利なんですよ。なのでじゃんけん勝った方が高校となりますので、じゃんけんして決めていただいてよろしいですか。はい、高校。はい、じゃあちーちゃん高校なら平井ちゃん先行でいきたいと思います。それでは参ります。はい、集めるグループはビヨーンズ。よーい、スタート。自らのグループですからね。そうですね。さあ、ちーちゃん話しかけて邪魔しちゃってもいいですよ。え、みよちゃん、はい、何ですか。最近あった嬉しかったことは。嬉しかったことは、なんだろう。かわいい。これ、お家でさつまいもを食べたことで。選んでみる。さあ、自らのメンバーは集められる。もう、あ、一人だ。あとじゃなくて、全然答えてくれません。していきますので、呼ばれたメンバーを手に持っていってください。はい、一岡さん。はい、いっちゃん。島倉さん。いかちゃん。西田さん。しおり。江口さん。
平石さん。私。小林さん。5番。里吉さん。うた。はい、ノーミスでございます。さあ、タイム発表お願いいたします。1分18秒。1分18秒でございます。よろしいですか、平井ちゃん。はい、はい、それでは行きましょう。同じくビヨンズでございます。よーい、スタート。確かに難しい。ここが一緒に見える。そうなんですよ。しかもあと逆さになってたりする。そうですね、見分けがつかなくて。もうね、表情が違うからね、逆さになってる。やばい、早い。さあ、話しかけていいですよ。お地蔵さん、はい、今ハマってるゲーム。お地蔵さんって言ってる。本当ですか。僕らには全員お地蔵さんって言ってました。お地蔵さん、お地蔵さんって言いました。言ったね。どっちですか、森田さん。何のゲームが好きですか。ゲーム、ゲーム。最近あのまた人狼ゲームにまたハマってて、あの楽屋とかコロープロジェクトのコンサートの楽屋とかで、あの何人かでやったりして、また再熱しました。どう役職の時が一番強いですか。やっぱり市民だとすぐこう負けちゃうというか、あのつまんなくなっちゃうので。私は一番占い師が好きです。やって楽しい。ちっちゃんに占ってもらいたいもんね、みんなも。すっごい適当に言いそうだけど。いや、ちゃんとやります。時間勝負ですよ。そうですよ、タイムアタックですよ。6、7、8、9、10、11、12、12。あ、できた。おさあ、確認していきましょう。はい、市岡さん。あ、いました。島倉さん。はい、島倉さん、西田さん。はい、清野さん。平井さん。はい、小林さん。はい、里吉さん。はい、できました。はい、ノーミスですね。よかった。さあ、それではさっき平井ちゃんが1分18でしたね。さあ、ちいちゃんのタイム発表お願いします。1分11ちいちゃんの勝利。さあ、ということでお二方、4つの競技やってきましたけど、ちいちゃんいかがでしたか。はい、あのなんかこういうものを、グッズを使って、こんなにいっぱいあの遊びってできるんだっていうのを思い出したので、素晴らしいコメントよ。ぜひ、ファンの方とかもこう集まる機会があったらこういうのやってほしいなって思いました。なるほど、待ってて、このコメント待ってたんだよ。大したことしないって言ってください。さあ、そして平井ちゃんいかがでしたか。はい、最後のこの競技もっと質問すればよかったなって思ったんですけど。でも、ね、あの森戸さんと楽しく遊べて嬉しかったです。森戸、今何て言ってました。って言ってました。言いましたね、すいません。僕らが悪いんですよ。ということで、お二人お疲れ様。